道具の体験、驚きの再発見、ツール&レスポンス、知ってますか？そう、ドリフェスです。ってことでね、ドリフェス開催いたします。まず国内外50社のメーカーが集まりまして、大人の子供も楽しめる会場になってます。それでキッチンカーとか、ご飯も食べれたりするんですけど、他にも箸作りや丸太を切る体験ですね、スタンプラリーですね、各ブースにて行ってるんで、集めたらめちゃくちゃいいことあるかもしれないです。でですね、場所はですね、大田区の平和島の東京流通センターになってますよね。時間としてはこちらです。ぜひ楽しめると思いますので、皆さんご来場ください。よろしくお願いします。Here we go.